ゆみちゃん、完成おめでとうございます。はい、じゃあ今ね、ゆみちゃんの、愛と感謝の街、ユミランド夢の国完成しました。完成しました。はい、今どんなお気持ちですか？いや、もう、どんな気持ち？もうすごい、うん。感謝しかなくて、うーん。すごく幸せな気持ちです。いいですね。うどんなん。ことに感謝しかないっていう気持ちが湧いてくるんですか？あの、もう全部これは、あの、自分の力ではなくて、与えていただいたことだっていうことに、ああ、そう、感謝しかなくて。もう涙がね、こう出来上がってからね、もう感謝でっていうのを何度もね、今日つぶやいてくださっていたんですが、そう、ちょっと波動が高すぎる。いいですいいです、大丈夫ですよ。はい。このうん、そう、すごいどんな気持ちはちょっうん、と言葉にならないくらい、うん、あの、感謝とありがたくて、うん、幸せな気持ち。いいですねいいですね。これからね、やっていく行動とかもこう決めてったはい。中でね、お客さんを大好きになるために共感するよとかね、うんあとは楽とご機嫌でいるために片付けをしてやっぱ愛していこうっていうのが出てきたかと思うんですうんうん。けど、そのもともと、この、はい。その道メソッドを受ける前のユミちゃんっていうのはどんな感じだったんですか？まず道メソッドの、あの、途中で私ほら、しばらく休んでたカウンセリング業をまた始めることができて、これってだよね。すごい大きな一歩で、なるほど。そうそう。うん。始める前は、うん。やっぱりこういう今よりもちょっと感謝が足りなかったと思うんです。へえ。が、うん。もっと頑張らなきゃと思って、勉強していくのは今後も変わらないんですけど、うーん。始める前はね、そうだな、もっとこれが漠然としてて気づけてなかったから、漠然としてはい、いた。う漠んうん。然としてて気づけてなかったから、はい。すごくこう、自分の本当は最高の状態だったら何をしたいっていうのをすごく何回も質問する作業ができたんですね。はいはい。だから多分自分の、ハイヤーセルフっていうのかな、これ。ハイヤーセルフうんうん。って言うんですけど、ハイヤーセルフ。先生ほう。ちょっとスピリチュアル的な言い方になっちゃうんですけど、はい。最も自分がいい状態になった時の姿を指すんですね。はい。だから、そこに一番アクセスできてたのかなって、そのうん、計画項目で。うん。本当に自分がいい状態、最高に成長した状態になった時に、どんな風に生きてたいかっていうのを自分自身に聞けたから、うんうんうん。もう自分自身だからすごく信頼もできるしね。うん。あの、それをね、しかも、先生がずっと寄り添って全部聞いて覚えてくださるから、はい。温かくて心強くて、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に私にとって素敵な時間で、はい。ちょっと待ってください。大丈夫です。
ゆみちゃんはね、途中の段階で、この道メソッドっていうのはマンダラなんじゃないっていうのをね。そう、そう、マンダラですよね。形もそうだし、うん。あの、ね、全部が循環してつなげますでしょ。はい。だからそのみんながそれぞれの彩りで、うん。あの、輝くことができる方向に向くから、これをちゃんとやると。だはい。すごくもっと自分を大好きになれたし、うん。もうあとはこう、無理してた部分とかね、例えば、なんだっけ、あの、12時までに寝ましょうとかね。そういう気づきもいただけたりとか。はいはい。仕事が楽しくてね、ついのめり込んじゃってね、そうなんです。ワーカーホリック的な感じになってしそうそう。まうっていう。あとはやっぱりその、自分の一番いい状態をうん自問自答できるというか、うんその、うんうんみんながその素晴らしいものを一うん人一人が持ってる中で、そこにアクセスを何回もできるから、うんやっぱりその、どんどんこう上昇していく感じが、本当に嬉しくて楽しくて。本当にこれね、みんながやったら、本当に世界平和になるんじゃないかって本気で思ってて、私。チベソと世界平和につながる。そうそう、本当に。あの、いろんなことのその人間関係とか、相手を責めることとかね、はい。現象として起こるものって、やっうんぱり自分がちょっと自己否定から生まれることが少しあるのかなっていうふうに私思うんですけど、うん自分を愛せてないとかね。うんでも、こうやって自分自身もすごくいろんな可能性とかね、あ、こんな風に頑張ってたんだなっていうのが全部わかるから、はい。みんなが輝けるようになるっていうのかな。うんだからね、本当にこれ、みんながやったらいいと思うんです。皆さんが。ゆみちゃんはどんな人にこの道メソッドを勧めたいですか？もう本当に皆さんにですよね。皆さんに。本当に皆さんに。自信がある人こそやったらまた気づきになるし、うんうん本当は自信がなくて何をしていいかわからうんないっていう方うんも、うん。ああ、私本当はこれやりたかったんだっていう気づきが得られると思うんです。はい。よくこう漫然と生きてしまって目的がわからないんですっていうご相談時々受けるんですけど、はい。そういう方こそ、本当は本当は何したいのっていううんことが気づけると思うんです。自分のうん魂を問うわけだから。うん。そう、魂に問うてましたよね。そうそう。だから、その、自分って分かってるようで結構分かってない方、うん。私も含め多いと思って、うん。あの、低く見てしまったりね、日うん。本の方って特に。うん。でも、こんなにいろんな可能性があるんだよってこう、目で見て分かるはい。でしょ。だからはい。もう自分できてるよねって思う人も、改めて、あ、こんな可能性あったんだっていう気づき、はい。あと、ちょっといろんなことがあって、自信うん。がなってる方も、うん。すごく大きな飛躍につながると思うので、本はい。当に皆さんにぜひやっていただきたいと思います。ありがとうございます。すいません、これは質問なかったかもしれない。最後に一言一つだけ。はい。ゆみちゃんにとってミッチーメソッドは何でしたか？深いですね。ちょっと、スピリチュアル的になっちゃうんですけど、ハイヤーセルフにアクセスできたと思いました。なるほど。一番高いところにいる自分、うーん。
完全にこう、本当に満たされて、いい状態の自分。あ、うん。そこ完に成形みたいな。うん、そう、そこに聞きに行ってる作業っていう風に私は感じていて。ありがとうございます。だからみんながそのね、素晴らしいものをうん、可能性を持ってて、うん、だからそこにみんながアクセスできたら、うん。すごい世の中になると思いませんか？ありがとう。いや、でもすごい感動しまうん。そう思って実はこれも作っているメソッドなので、やっぱり一人一人全員が尊くて、全員が素晴らしい可能性を持って生きそうている。そう。それをはい。忘れてるだけだと私は思っているので、そう。だから、これをね、そう、いろんな人に、はい、思い出してって。出してって言そうって、そうそう。ゆみちゃん思い出せましたか？あ、はい。もうたくさんありがとうございます。本当に素晴らしい気づきをありがとうございます。ありがとうございます。いよいよこれからがね、ユミランド、夢の国の実現に向けてのスタはい。ートラインですから、どはい。うぞこれを楽しみながら、ぜひはい。ぜひ過ごしていかれたら嬉しいなと思います。はい。はい、本当にありがとうございました。ありがとうございます。